島第一原発の処理水放出をめぐり韓国の専門家らが今月4日間の日程で原発を視察することになりました。昨日開かれた日韓外交当局の局長級会議で合意に至ったもので、韓国側はメディアに対し施設全般の運営状況と放射性物質分析能力を直接確認したいと説明していますが、具体的な活動内容については協議を継続していくということです。